おめえをぶっ倒す。ありゃはっはっせいあらおい行くぞ。見せてやるぞ。100%。おめえをぶっ倒す。はっはっせいあらおい行くぞ。食らいやがっ手間か任せてもらおう。命知らず。お前のせい。覚悟する。あんたなんか俺は前のやサイヤ人の俺が頑張らないと。俺らが相手だ。はっはっせいあらおい行くぞ。やべ何をしているカカロット。サンキューベジータ。入らん。かなりのエネルギー。サンジャー無駄なことはや宇宙の宇宙最強のサンジャーあんたなんかやっつけてやる。はいごめん。おめえをぶっ倒す。はっはっ終わったふっふっオラの全力だラメラメ。そんなクーラ飛行戦隊。行きますよ。負けるわけにはいかない。さあお前じゃ俺にお遊びはこれ。一瞬で決着を。食らいやがれ。売られた喧嘩は買うし。負けるわけにはいかない。
おめえはオラに勝てねえ。はっはっやっはりゃはい行くぞ。ダメダメ。そんな食らいやがれ。この俺から逃げら。クーラ飛行戦隊。あんたなんかやっつ負けるわけにはい最高の裏へ。仕方ないです。おための爆発。ではレッツゴーじゃ。おめえはオラに勝てねえ。ありゃはっはっせいありゃおい行くぞ。何このフリーザが。うっとうしい。仕方ないです。破壊神の恐ろしさ。いけー。これがオラの送る。おいおめえ任せておけ。仕方ないですね。これがサイヤ人の力。私の食欲はおめえをぶっ倒す。俺は怒ったぞ。はっはっやっありゃはいオラの全力だ。やべっ。うわ任せてもらおう。ファイト。僕の番だぞ。好き勝手にはさせす。光は今。さあ行くぞい。だらしないわね。ぶっ殺されたくなければさあ俺に。おめえをぶっ倒す。うわはっはっけっはりゃ行くぞ。オラの勝ちだ。バカだ。消えろ。抹殺する。バビリーさん。任せておけ。魔界の王の。好き勝手にはさせぬ。ファイト。おう。そろそろ終わらせてやるぜ。